寒かったー。ダストです。いやー、買ってきました。本日11月23日、平成仮面ライダー、違う仮面ライダー、平成ジェネレーションズフォーエバーの、プレミアム、もうね、口が回ってない、寒くて、プレミアム前売り券を買ってきました。でね、チケットが今回こんなデザインになってますね。これこんなデザインになってます。かっこいい。中心が、ジオウとビルドですね。周りに平成仮面ライダーがいますね。裏側はこんな感じでね。メインは、まあ、これももちろんメインなんですけど、あれですよ、デラックスオーズタジャドルライ、タジャドルライドウォッチ、タジャドルコンボライドウォッチ全然言えてないこれね、やっとゲットできました。もうすっごい並んでた。僕ね、6時ぐらいに来た時点では、前に5組ぐらいいたんですけど、もうね、オープンマニアだとね、多分100組ぐらい行ってたんじゃないですかね。全部買えたのかな、みんな。まあね、とりあえずもうゲットしてきたんで、今も早速レビューしたいと思います。じゃあね、早速開けてみましょう。よしよいしょ。うー、すっげー寒かったじゃあ開けますよ。じゃーん、じゃじゃじゃんじゃん、こんな感じ。なんかね、デラックスって書いてあるんで、今回多分ね、デラックス版だと思うんですよ。中は取扱説明書と、オーズタジャドルライドウォッチ本体が入ってました。そうだよね、名前間違ってないよね。正式名称は、デラックスオーズタジャドルコンボライドウォッチ。これね、長いけどね。いやー、すごい。真っ赤です。今回ライドウォッチの色は、カバーも赤、ボタンも赤。いつも通り、カタカナで仮面の文字が書かれています。でね、横側も全部真っ赤です。横側、スピーカーですね。下側、反対側の横側。で、後ろ側。ちゃんとね、QR コードもついてます。個別認識コードですね。あ、違う。個別認識ピンですね。よし、じゃあ早速、音声聞いていきましょう。まずはね、デザインね、これ、オーズのマークかな。ここは2010とデザインされています。で、カバーを回すと、よいしょ。じゃん。タジャドルコンボのデザインが出てきますね。もうね、気が流行ってね、音声聞きたくて。ちゃんと喋れてない。じゃあ行きますよ。絶縁シート取ります。よし。じゃあ、デラックスなんで、個別音声は2種類ですかね。あ、単体音声か。単体遊び。行きますよ。一つ目。タジャドルコンボ。おぉ、タジャドルコンボ。ルルがちょっと巻き舌ですね。二つ目。おー、なになになに、燃え盛る、真紅の翼、炎の王子、タジャドルコンボ。今回はあれなんですね、なんとかかんとかのライダーはチッチッチッチじゃないんですね。ちょっと珍しいタイプ。じゃあね、時空ドライバーと連動音声聞いてみましょう。ちゃんとね、持ってきたんですよ。早くレビューしたいなと思って。時空ドライバー。はい。じゃあ最初は、ジオウと。よいしょ。まずはジオウに変身。はい。じゃあね。よいしょ。タジャドルコンボセット。はい。いきます。
LED 発光は赤で、オーズの、あれですね、0000が、000だったっけが出てましたね。タジャドルの専用の LED 発光ではないですね。で必殺技。音声は、必殺技はギガスキャンタイムブレイク。うん、いいね。じゃあ次は、よいしょ、これだね。ゲイツ。ゲイツとアーマータイムしてみます。おー、なるなる。おー、はいはい。じゃあゲイツをセット。変身。タジャドルライドウォッチをセット。おっと、失敗かな。もう一回行きましょう。これね、たまにあるんですよね。なんだろう、答え差かな。改めて、必殺技。ギガスキャンタイムバースト。いいね。じゃあ次は、武器との連動音声聞いてみましょう。じゃあまずはよっ、時間ギレードの10モード。こうだね。よいしょ。なりましたね。オーズ。じゃあ次は、よいしょ。時間ザックスのオノモード、どんだけ持ってきてんだっていう感じですけどね。もうね、レビューしたくて全部持ってきたんですよ。よいしょ。あ、電池入ってなかった。電池じゃない、電源入ってなかった。いきます。なんかあれですね、ライドウォッチの色が赤なので、さっきの時空ドライバーの時もそうだったんですけど、ゲイツと色がマッチしますよね。同じ赤なんで統一感が出ます。じゃあもうね、これやりたくてしょうがなかったことが一個あるんですよ。それはなんと、なんとこれ、劇中でね登場してましたよね、このタイプ。これをね、タイムマジンにセットしたかったんですよね。よっ。おー、できた。これこれ、かっこいい。これね、劇中で登場してましたよね。羽が出てきてピューって飛んで戦ってましたよね。ちゃんとね、こういう再現もできていいですね。はい、ちょっと簡単でしたが、本日はちょっと名前間違えて言えないからね、デラックスオーズタジャドルコンボライドウォッチ、こちらを紹介しました。かなりね、人が並んでたので、最初の時点でなくなる可能性もあるんですけど、場所によってはまだ残ってるかもしれないので、もし気になった方はぜひお早めに。ということで本日の動画は以上です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。もしこの動画面白いと思っていただいた方は、
コメント、高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。ダッソでした。バイバーイ。